次は生木がレディースをバックアップする姿勢を皆さんにお伝えすることの第一歩だと思っています。2番目が皆様同士の情報交換交流の場として使っていただきたいという思いを込めておりますので、ハマスの支援と皆様同士の交流と技術講習、これが主たる目的になってますので、2日間でその成果を出してお持ち帰りいただいて、よかったねというふうになってもらえればありがたいと思います。外交式を始めるにあたりまして還元ご挨拶を、弊社代表取締役社長の本田孝子よりご挨拶を申し上げます。改めましておはようございます。おはようございます。今回はですね、なんと43都道府県の皆様方からお集まりいただきまして、残りのところはどこかなっていうのはちょっと私も探してはおりませんけれども、本当にたくさんの方々がお越しいただいて、とても私も嬉しく思っております。今年の全国レディース岩手県で行われている今回初めてハムスポンサーを務めさせていただくことになりました。イギリスの皆様方から卓球をどんどん盛り上げていきたいな、そういうところに私たちも少しでもお手伝いできればという思いで今回ハムスポンサーに手を挙げさせていただきました。そこに皆様43都道府県参加させていただいたことに本当に感謝で、もう言葉の伝えようがありません。2017年にこの会を開催して、そこから6年だったんですね。コロナもあって、できない期間がありました。で、僕が大体責任者でやってたんですけど、コロナを言うのこれやめようかと思ったんですよ。やめましょうって大沢が来たことです。佐々木さん、こんないいことなんでやめんのって。今年は全国レディース岩手県の開催ということで、皆さんのお待ちをしておりますので、ぜひお楽しみにしていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。昨年の水大会で、私のチーム200グラムというところで団体優勝しましたので、推薦に参加させていただきます。よろしくお願いいたします。全国レディースが来年は我が県福井県であります。新幹線も来年の春に福井に参ります。何もかも、レディース向けての祝福やと、まず1回目の今は40のフォアハンドバックハンドというところをやりたいと思います。
駅と中駅でしっかりと挟んで、そして親指で押さえる。いいですか。この3つの指で、指先ではなく指の付け根の方に力が入る。ラケットを2本で挟んで親指を押さえる。そしてドアノブを入れるように手首をちょっと絞る。肘とか引き方とかではなくまず指の使い方、手首のひねり方でラケットの角度のフォアから楽に変わる。
当に楽しかったなというふうに昔の立場ではなんですけれども思っております。なので、またちょっと来年なのか、2年に1回なのかはこれから考えていくんですけれども、継続してやっていただけたらと本当に思っています。ありがとうございます。今後は私たちに何ができるかなと考えている場合に、この2日間のことを持ち帰っていただいて、いろんな方、指導されている方もいらっしゃいますし、また自分のためにも障害スポーツとして怪我もなくできることを祈っています。最後に力をどうぞ。